はい、短期決戦です。6月9日8時34分です。第1285回ロト6の予想をしていきたいと思います。ロト6ね、ロト6過去6回から傾向を見ると、6回中5回1回ボーナス数字が4、6回中3回が1、6回中3回2回ボーナス数字が7、6回中2回が30、21、24、29で、今後4回。ロト6過去2回と、ミニロトとロト7から傾向を見ると、4回中2回が4、9、17、21で、4回中2回1回ボーナス数字が5、27、5かで、過去6回抽出数字がこれ、今後4回抽出数字がこれ、全抽出数字合体させるとこれで、連想展開、前回の数字を赤色で示して、その隣をオレンジ色で示したのがこれ、2、3、5、6、8、10、いっぱいだね。で、全抽出数字、緑色で反転させたのが2回以上出てる数字、出てない数字がこれ、挟まれた数字が6、26、28、かぶってる数字が4、21、出ないだろう数字が4で、重要数字が4、9、17、24、26、27だから、多分4は出ないだろうと思うんだけど、重要数字で、かぶってる数字でもあるという。だって4ってさ、6回中5回出てんだよ、すごいよ、ずーっと4が出てんだよこれ外すわけにはいかないっていうね。まあ予想しようか。3、4、4、5、1、2、3、5、1、5なんてくるかな。5、9、5、8、3、3、6、こんな感じかな。3、4、17、3、4、17、24、26、27、ロト6だもんね。4、5、15、10、15、22、28、5、8、
1234567891011こんなもんだね。どれにすっかね。これとこれと5957ってないね。ご視聴ありがとうございました。これで終わります。